南部アワーラジオ沖縄がお送りしています。お届けそういびんろー。さあ、それでは美味しい話題を紹介していきます。まあね、給食係です。皆さんの食べ物の話、あそこの食堂これが美味しいよとかね、おすすめのなんかあっちにオープンしてるらしいよカフェがとかね、そんな情報が欲しいですね、はい、そうですね、いやよろしくです。もう衣食住の食は大切ですからね、はい、やっぱり食べるってしんちゃんとっても大事で、いやそうでしょう、まあ、アスリートフードマイスターとして、ね、ほら、人ってさ食べることで体温も上がるんですよ。お腹の中でこれ燃焼させるために、うんうん、体温が上がるってことは免疫力も上がる、上がるってことか。そうなんですよ。そうだよね、朝ごはんを食べましょうって、こんなに口酸っぱくいても食べない人たち多いもんね。でちゃんとねしっかり食べましょうね、はい、さあそれでは行きましょう。本日給食係トップバッターは久米島のサンジさんからです。ありがとうございます、しんちゃんみーかー、スタッフリスナーの皆さんこんにちは、久米島のサンジです、はい、しんちゃんみーかーさん、面白看板みーけ、これあれになってる。ごめん、刑事係だ、失礼いたしました。いやこれも失礼しました。なんかの影響だよなお前な。あ、私が刑事係から読んでるまた来週ごめん、久米島のサンジさん、これ後からよ。もうね、おい、おしかんだっけ、今見てたら思いっきり看板だっけさどこにご飯、看板、この看板食べれますとかいう話から美味しいの大事よ、食べるの大事よって言ったのゲージがカリカリって。ごめんね久米島のサンジさん、アートから読もうね、ちゃんとね。ごめんね、はいはい、じゃあトップバッター改めまして、この方からです。フォレストオールさんです。いいよ。しんちゃんみかりんこんにちめ、週に一度はあの子に会いたいフォレストオールです、今年のホワイトデーはフルーツトマトをお返しして喜ばれました。あ、美味しいよな、いいと思います、すごいこれね。ヤギ汁好きなあの子には冷凍ヤギ汁をお返ししましたよ、かっこにやりさて本題、ティーサージパラダイスが沖縄県庁で公開放送をやると噂を聞いたので、すごいな、はい、お昼ご飯時間にちょっと下見に行ってきました。パレット雲寺前の交番横の数字道を入って、県庁の建物に入るとすぐ右側に食堂ファンファーレがありますね。入り口の張り紙にスペシャルメニューヤギ汁を見て秒で入場。すごい。入って左の券売機を見ると、ほらほら見てください、ファンファーレスペシャルメニューヤギ汁あります、1,000円ね。で食堂ファンファーレが手書きっていうのがいいよね。いいねで、ヤギ汁入って左の食器、券売機を見るとヤギ汁はないので店員さんに直で注文してください。冷ややっことくず餅がついていて1000円は安い。サラダはセルフでパイナップル、オレンジ、夏みかんが入ってましたよ。ヤギ汁15分ほど待ってる間に向かいのお客のカツカレーがめっちゃ美味しそうでした、ということでフォレストオールさんからです。本当にこの方好きよね、ヤギ汁大好きね。これさ、もう俺も長い間行ってないけど、はい、時々下の食堂一回地下とかにあったさね、はいはい、それ県庁の中、県庁の、はいはい、あれさ、うん、お手軽でいいよねとってもね。そこさ今食堂もあるしさ、あのカフェもあるわけ、最近だから入ってないから今もう下ヤギ汁まででしょ。そう、デイジだよなこれな。そうそうそう、ドトールコーヒーも入ってる。だから一般の人も入れるさ、うん、ね、二日酔いジラーで来てる人とかもいるかもしれない。いますよ、私この間行った時にちょうど下で、あの売店で買い物もして、あの向かいのコーヒーのところでコーヒーちょっと打ち合わせで飲んで、いいね、で食堂ちょっと、あ食堂渋いなと思って、あの県の広報番組のレポーターやってる時は大体県庁で取材終わったらそこでお昼ご飯食べて帰ったりとか、隣の県警の食堂行ったりとかしてたんですよ。県警は行ったことないよ。県警の食堂もねお安くてだろうな、美味しいでございますよ。すごいなんか、なんか公務員になった気分になるよなわーボーナス&って言いたくなるねだからそうそう、県警の食堂も分かる。俺龍大入った時もさ、龍大生になった気分でちょっと龍大の学食行った時、学食行った時でなんか分かるけど頭良くなったみたいな感じでも作業服やんばっては塾ぐらいの時にはでも本当いろいろこういうとこ行って探してみると、安くて美味しく食べられます。その後さ、税務課の人とかがさ、ヒージャーかばしたら全然嫌だよな、はい、今回の、ね、固定資産税についてはとか言うお前焼き食べたな窓口業務の人やっぱちょっと気になるよね。今ありますけど、はい、わかりました。馬込さんから来てますね、県道7号線にふるさと納税のようなカントリーロード税があれば納めてもいい馬込ですさて給食係、気軽にステーキがいただける沖縄はそばなどと同じように県民なじみの食と言えると思うのですが、今回和牛が1,000円ランチでいただけるお店和牛店に行ってきました。あ、はい、牛川これかな、
お店に入ると正面から券売機が迎えてくれ、左上の1000円ランチを7号線沿いですよ。だから7号線なんだ、はい、あの失礼しました、はい、具志川じゃないなごめんね、お姉さんに券と焼き加減を伝えたら、セルフなのでサラダ、ライス、スープ、飲み物は自分で準備します。ドレッシングは4種類、スープは牛すじとクリームの2種類があり、僕はシーザードレッシングと牛すじスープをチョイスしてテーブルに運んでいると、ステーキが焼き上がりました。ここの特徴はなんと10桁の個体認識番号が店内に表示されていること。スーパーでも和牛を購入すると値段のシール内にも表記されている10桁の数字で、輸入牛にはない国産牛の証で、この数字を入力検索するとこの牛がいつどの県の何ていう農家さんっていうところで生まれ、誰が飼育していつ出荷されたかが表示される日本だけのシステム。トレーサビリティだ、これだ、ね、どこから来たってね、本日提供される和牛産地が宮崎県だったため、この10桁の個体認識番号を入力するとなんと僕のお客さんの牛舎で育った牛だった。だから安心感が増し増しで感じ和牛亭の1000円ランチごちそうさまでした。ここはコンビニから始まり、順番違いで僕の記憶だけでおでんやとんかつや内地天ぷらや回転寿司など至る店舗が勝負されたところだけど、今度こそ根下ろしで長く飽きないしてほしい。いや、できると地区の自治会役員さんの思いを代弁したくなるお店だと思います。そうそうそう、7号線グルメ街道を迎え、カーネル店舗の向かい、喫茶リアルネコです。あ、わかった、わかった、寿司屋があるね、あったところです。 大型スーパーがあって手前の右側、はいはい、はいはい、あのコンビニ、はいはいはい、回転寿司、天ぷら屋とかを経て、今は、和牛亭です。あ、そっかそっか、じゃあご利用されたこともあるということで、はい、ダンキーロンの斜め向かいぐらいだよね。え、ダキロンみたいな斜め向かい、そうですそうですよ、ありますね、ありますね、はい、ああ、わかりました、行きましょう。1000円、あのランチタイムがすごいまたお得だからすごい車もいっぱいなんですよ。はあ、そうです、変わらん方がいいね、そう、しょっちゅう変わる店、ぜひそのままでいてほしいです。リサイクルなんとかって書いてるのがリサイクルされてる時笑ったけどすぐなくなるよまあでもあの家族連れで、おー、言うていいですね、パパさんが、私が行った時にはあれでした、はい、パパさんはちょっと一杯飲みながら、ランチタイムで、はい、昼から飲めるって幸せさで、子供たち一緒にいて、子供たちもほらお肉だからさ、すごいこう自分たちセルフサービスで取れるわけですよ、うん、すごいいい感じでしたよ。サラダなんか自分セルフです、食べ放題ってこと、そうです、よくある、今入ってる、はい、あ、これ頑張ってほしいな、はい、じゃあ続いてこちら、プルプルゼリーいちご味さんです。今日は散歩中に見つけた那覇の浮島に10年以上ある生ドラ屋さんです。生ドラ、ドラ焼き、生ドラは生のどら焼きですね、はいはい、これそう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 、揚げ団子の甘おういちごあんが美味しい。生ドラは単管チョコレート生ドラ、冷たくて濃厚で美味しかったです、ということで、単管ショコラ、単管とチョコレート、これが入っているどら焼きもあるし、すごいね、生ドラプレーン。まあ、そうだよね、でも中身変えてしまえば、まあ、ハンバーグ感覚、そうそう、チョコレートもあるし、ほうじドラ、ほうじ、ほうじ、そうか、サンドイッチ感覚か、揚げ団子みたらし、美味しそうだね、よくやっぱいろんなこと考えますね、うん、洋菓子もね、はい、好きだった時代もあるけど、和菓子が、だんだんだ、なんでね、なんでね、分からん、あれさ、俺も食堂行ってお茶しか出されなくなってるから、もう年だって分かるわけさ、そしたらなんかその和菓子とか、和菓子すんごい合うからだよね。前川局長のことを、はい、よく私おじいちゃんおじいちゃんって言うんですよ、言ってるな昔からな、40代ぐらいがおじいちゃんだよな前川さんな、おじいちゃんって呼んでるんだけど、おじいちゃんが日に日に本当和菓子だわけさ、ずっと食べるのがおじいちゃん感が増してて、なんでこの和菓子ばっかりかなと思ったけど、今分かる気がする。何よ、俺自分の子供2人しかいないのに名前間違ったら、何ね、あ、違う、っていう、もう俺もう女の子だね、明らかに男の子の名前言って、あーっていうとか、もうこれ昔お母とかにやられたわけさ、全部違う、もう、いやねやっとすいやと思ってたのに、今自分がやった、あー、もう俺も入学式。何に老人の終わったお母の身に、お母さん、新一年生です。新一だけに。ずっと新一年生。なんとかとか、みかないまだ、いや、それはまだないですけど、じゃあまだ大丈夫。俺もただ私子供のね注意するときにこう結構自分の中でヒートアップしてくると、すごいこうなんていうんですか、単語を並べて、何言ってるか、もう四面楚歌を、ああもう周りが回るを外堀を埋めるわけね、埋めるんですよ。うわ、怖、子供たちが逃げ場所を失うんですよ、であれの時あんなだったよね、
この時こうだったよね。私旦那に対してこんななんですよね。あーがいたんにうーくいさびらマー君もうねあっちだおねどこでよでそしたら、うん、最近私あのちょっとね噛むようになってしまって、あ旦那さんに怒ってる時、旦那じゃないです、子供に多分注意してる時にこうだよね、うん、あーだよね、あーだよね、怒らないよ、だからヒートアップしてタタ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 って、それ旦那とかでね、そうそうそうだよね、なんだかタタって言ってる時にちょっと噛む瞬間があるんですよ。はい、わかる。そしたら次女が最近ここをつくようになってきて、うん、今噛んだでしょみたいなここで笑いが起きたらちょっともうこれもなるけどなってなるんですけど、そこをずっとね最近ねあの外堀を壊す方法を覚え始めて、子供たちも成長していくんでしょ。そうなんですよ。特に次女ブロック崩しっていうか分からないし、あっち隙間あっち薄いなとか、そうそう、あの壁薄いな、 あれ言いづらいんだな、あの単語言いづらいんだなって、うん、多分インプットされるんだろう。お母さんさっき言ったこともう一回言ってだからそれはあれでしょって、八面六臂の活躍王みたいな、もう犬が八面六臂みたいな自分で炊いた豆でしょって言ったんだけど言った後に知らん、恥ずかしくない自分で巻いたったねあ、なんでこんな人別れるとか、自分で巻いたったねじゃ、炊いた豆でしょ炊いた豆どうすればや、どれ切れるかっていうね、強く怒ったのに間違ってる。もう本当にもうおかしくて自分でも最近、はい、すいませんね、はい、話がそれましたね。はい、友分から来てますね、はいはい、あ、間違う自分で炊いた豆でしょ私たちがすいません、ごめん、時間になってしまいました、うん、はい、ということでまたじゃあ来週ね、美味しい話題をまた改めて紹介したいと思います。ごめんなさい、時間になりました。以上、給食係のコーナーでした。では続いてこちらのコーナーです。よっ、沖縄セルラープレゼンツ機種編ロックロール。このコーナーは地元に全力 AU 沖縄セルラーの提供でお送りします。さあ今日の機種編ロックンロールは、先週に引き続き第一牧師公設市場で働く元気なお姉さま方に、うん、元気だったね、はい、スマホの活用法やスマホ決済のお話を聞いてきました模様を放送したいと思います、はい、では早速お聞きください。はい、ゆたさること機種編ラクロイエーイ。元気な方、元気な方がね来てましたけど、今日はね、公設市場の方に、そうなんですよ、ミカはね、はい、うん、今回南部アワーの私たち2人はですね、はい、沖縄の台所、うん、第一牧師公設市場にやってきました。はい、ここに来たら、うん、沖縄の食材何でも揃ってるさ。そうなんですよ、あとね、結構大和からお客さん来たらここを連れてきて喜ぶわけですよ。そうそう、私もそう。そうなんだよね、うん、でまた2階でさ、こう下で新鮮なさ魚とかお肉とか買ってさ、上に持っていってからまた調理してもらって、はい、その場で食べられるしね。そう、あといろんな国の言葉が行き交って、はいかもいけんじゃん、足もあさるもんだからってでなるから、はいはい、そういう異国情緒も味わいつつっていうことで、うん、すごい活気があるんだよね。そうで、私たちも今日実際こう来てさ、うん、ちょっと観光客気分で。そうなんですよね。こんな食材、あ、美味しそう美味しそうとかね、美味しそう見て回りましたけれども、沖縄に住んでても意外とね素通りばっかりしててさ、はい、なんかこの食材とか食べたことないなとかさ、そうなの、値段聞いたらもう爆転しそうでしたけども、いろいろあったりね、わたやの住宅ローン払えるなと思うぐらいのデージなね、まあね、まあ、でもこれだけ、はい、美味しいものが沖縄のね、こう台所と言われてる場所が非常に元気だったら、いい袋で沖縄もね、うん、元気になれるんじゃないかなと思います。今世の中大変なこと多いけどもね、くんちつけてからも吹き飛ばしていただきたいなと思いますね。はい、ということでこの時間ですね、うん、私早速いろいろ見て回っていたら、はい、とても元気なネーネーに会いましたので。そう、お姉さんですよ、はい、こんにちは。こんにちは。こんにちは。お名前を、花城あやと言います。あやさん、あやさん20いくつですか。そうですね、30代になりました。ラジオでよかったですね。デジャスター、デジャスター、はい、あやさん、私たち、うん、この機種編ロックンロールっていうコーナー今日来たんですけど、うん、はい、スマホとか携帯っていうのは、はい、まあ、使ってますよね。使ってますね、はい、あれ今はあれですか、どっちの方ですか。どっちと言いますか。スマホです。スマホですね。スマホで、はい、スマホになってどのぐらいです。もうだいぶ前ですか。3代目4代目ぐらいになってくるので。もう J ソウルブラザーズみたいですよ、4代目3代目4代目携帯結構割と長めに使ってはいますね。そうですね、長めに。じゃあ使い始めたんじゃない、周りの中でも。いや、まあまあまあ
ちょっと早いぐらいですか。でもあやさんたちはあれですか、やっぱり市場内でもこれでこう、はい、なんですか、仕入れとかいろいろ業者さん内で一緒にやり取りとか、やっぱりいっぱい LINE、まあ、LINE が結構便利なので、まあこの県内問わず県外のお客さんとかも LINE で、写真のやり取りとかすごく簡単だから。写真って、LINE に写メの載せて、今こういうのが入りました、これはこういう状況ですってかね、すぐ送ることが簡単なので、便利だ。お客さんと LINE でこういう情報交換もするってこと、ね、はい、例えばあやさんのこういうのを探してるんだけど、はい、これ入ってきたら教えてって言ったら写真撮ってどうですか、はい、私の取引業者とは結構そういうやり取りがあるんです、ね、そういうことね。私たちさ、大事なさ、何のお店なのか聞いてないよ。そうなんです、話してるけど、一応お名前はあやさん聞きましたけれども、何屋ですか。はい、魚屋の魚久鮮魚と言います。はい、はい、もうね、赤と黄色のね、目立つ看板でね、はい、3代続く魚屋です。やっぱ3代目でそうだ、携帯も3代目すごい。あ、3代目って言うじゃん、創業もう何年、うちの祖母の代からやってるので、おじいちゃんで、ご両親で、あやさん、はい、いいね、やっぱこういうのが脈々とつないでるっていうのはいいですね。はい、じゃあこのお魚屋さんで何年ぐらいあやさん働いてるんですか。はい、私何年、20年近くですかね。あ、じゃあ4歳の頃から。そうですね、もういつまで20代、年がバレます。いや、もう元気があってね、素晴らしいですけど、ものすごいここ元気なんですよ。私前撮った時にも、私がこう注目してるそのね、はい、エビね、あれそうですね、ニシキエビとゴシキエビと沖縄の巨大エビがいるので、ほんとで、はい、これ見てびっくりしてもらって、そうですよね、これをね、嬉しそうにね、すごいテンション高く説明してくれたんですよ。いやいや、みんな一緒と思われてるとちょっとエビがかわいそうなので、あ、ちゃんとね、違いをちょっとご説明しようと思いまして、あやさん、あれはちなみに、まあ、五色エビ、こっちが錦でこっちが五色ですね。なんで、模様が違うので、足の模様が違う、足がね、ストライプに入ってるものとまだらに入ってるので、まだらが錦、はい、エビ、あ、錦ね、五色です。へえ、あ、でもこれで簡単な見分け方というのは、そうですね、そういうことね、パッと見すぐ分かりやすいように、ボーダーなのか、ストライプなのか面白い、こうやって観光客の方とかはもちろんそうだけど、地元の方もなんかすごいこう、そうですね、会話を楽しみながら、はい、地元も問わず、いろんな方に私はいろいろ説明を、そう、差し上げてますよ。さすがもう3代目ですからね、はい、もう魚にはもうプロ中のプロでございますから、魚で育ってるので、そうですよね、写真とかもいっぱい撮るでしょ、みんな。そうですね、観光客の方は結構撮られる方は多いですね。やっぱ珍しいというかね、はい、そうですよね、ここじゃないと見れないし、水族館より間近で触る方もやっぱり多いです。はい、じゃあスマホユーザー、ガラケーユーザーの方ってどんな方が多い印象ですか。なんかどんな方、どうだろう、まあ、比較的もうスマホが多い感じですよ。ほとんどスマホで写真撮られる方が多いですか、ね、ああ、どう使ってね、うん、それで子供の方がもう自分専用の、ね、スマホ持ってて写真撮ったりという方も多いので、今すごいですよね、本当、ね、子供たちの方が詳しかったりしてね、うちの孫いるんですけど、待って、いつの間に、あやさん、マジで、まあまあいいですけど、本当に、はい、1歳8ヶ月の子がいるんですけど、はいはいはい、その子でも、タブレットでバナイ、そうなんです、時代変わるね、私たちさ、スマホ切り替え遅い組なんですよ、僕まだ1年ぐらいなんですよ、まだ1年生1年生じゃない、3コミって言うそうだ、もうあやさんも先輩と中学生ぐらいも、じゃあお使いこなしますね、じゃあね、スマホでそのほらいろいろこう情報交換とか取引のやり取りもするよって話をしてたじゃないですか、はいはい、他になんかこうちょっとこだわって使ってるなんかアプリとかあります？アプリ、スマホ LINE ぐらい、重視にしてるの今のところ LINE と Facebook と、Facebook も使いこなす、でもやっぱさ、スマホこれだけ生活の一部だからないと本当仕事できないっていうの ね、はい、この忙しい方はね、新しい情報がすぐすぐ入ってくるから、ニュース系も全部、新聞読むよりもこっちが早かったりするので、コロナの情報もこれから先に入ってきたって感じだったので、そっか、でもぜひ新聞も読んでください。新聞はもちろん大事なの で、ね、あと読むんですけど、先にってことね、琉球新報を撮ってます、大丈夫ありがとうございます、新報撮ってます、ありがとうございます、こうやってスマホの話
私たちね、ちょっと急遽お邪魔させていただきましたけれども、はい、なんか今決済とかってどんなですか？なんかスマホ決済とかしてます？そうだ、私はもうすいません、エディ1本で、はい、あちょっといろいろ増やすのめんどくさいんで、まとめてね、はい、まとめて一つにっていう、うん、ポイントも一つにまとめた。あれもこれもじゃない確定ってことで、まあ、ここお店は何か？お店はですね、ごめんなさい、スマホ決済まだカードしてないんで、導入してないんで、うん、今カード決済だけで、今ちょっと申請中なので、うん、これから導入予定で、やっぱりそれで支払いしたいという方増えて、はい、多いですね、多いですよね、日本人のお客様は特に多いです。ただ中国人のお客様なんかは、はい、アリペイっていう中国のありますね、あるんですけど、そちらの方でスマホに QR コードを出してもらって、うん、こっちが読み取るみたいな感じ、うん、決済の方法は中国人の方はしてます。やっぱこれさ、これも変わってきたな本当に。だから町屋もさ、こう新しい方も入ってきて、もうちょっとついていけないおばあちゃんとか絶対いますよね。うらがペイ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 。でもこう意外とこの公設市場のお母ちゃんたちは早いんじゃない？頑張って、そういう意味は頑張って皆さん、はい、導入してるので、ね、はい、講習会とかするんですか？やっぱりみんな勉強会みたいな、もうそれぞれ各店舗で、この企業の方が来ていただいて、いろいろと手取り足取り教えてもらう感じで、分からないことあるすぐ連絡して教えてもらうって感じで、本当多様化してるからな、お金の払い方もな。じゃあスマホ決済決めたのは、はい、お客さんの要望があってから。そうですね、一番はお客様の要望が多いので取り入れたってことが一番多い理由ですかね。常にやっぱ進化していく ね、すごいね。なんかもう現金持ってからしか俺なんか、ね、逆にか現金持ってる歩くお客さんも少ないですね。そうかも、安心安心、そう、ね、あの変なちょっと怖い先輩方に取られてる。僕なんかジャンプしてみてはいいし、もうジャンプですよね。いつの時代もそんなことはないですよね。安心ですけど、はい、ありがとうございます。またこれからも、ね、いろいろとお仕事もお忙しいと思いますけれども、はい、ありがとうございます。はい、また、綾さんありがとうございます。お忙しい中、はい。元気だ。そう。お姉さんでした。驚いたんですけど、はい、その後に国宝かなんかの CM 見たら、はい、出てますね。出てた。でそっくりな方が右に向いて、多分姉妹だと思うんですけど、ミカもミカお姉ちゃん似てるさ、あれぐらい俺も似てるなと思って、うん、ね、双子なのかなと思って、花城さん、はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。心よくインタビュー受けて ね、うん、まあ、だからそういうふうにちょっと今大変な時期だけれども、うんうん、まあ、皆さんで元気を出してね、本当にこうやっぱ商売も盛り上げていきたいし、あとこういうね、いろいろ本当に便利な、ね、システムというかスマホを使って、うん、皆さんね、どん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 新しいものを、ね、取り入れながら、はい、うん、やっぱりこう年を重ねても、うん、やっぱり日々勉強よっていうぐらいの、ね、この気持ちでさいてくれるっていうのが素晴らしいですよ。元気もらいました。あと俺はもうすごい勉強な錦エビと五色エビの、はいはい、ボーダーかストライプかっていうの自分の中で勉強だったね大きかったね、あれね、大きかったな、すごかった、はい、まあ、あそこに行くだけでもすごい元気をもらいましたね、本当にね、はい、皆さんお世話になりました、ありがとうございます、うん。さあ記事編ロックンロール、先週に引き続き今週も第一牧師公設市場で働くお姉様方にお話を伺いましたけれども、はい、来週からはまた通常通り皆さんからのメッセージを募集しています、うん、スマホの活用法、おすすめのアプリなどなど携帯にまつわるメッセージ送ってください。メールのアドレスは、南部アットマーク rokina.co.jp でお待ちしています。必ず記事編ロックンロールと書いてくださいね。以上、沖縄セルラープレゼンツ記事編ロックンロール、このコーナーは地元に全力AU 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。さあそれでは刑事係いきましょう、はいよ、あなたの街のあれこれイベント情報、面白看板見つけたです、うん、ごめんなさいね、さっきさ、うん、トップバッターで読んでた久米島のサンジさんのメッセージちょっと後で紹介しますけれども、先にね先にちょっとお知らせから、はいはいはい、ラジオ沖縄からのお知らせになります、はい、うん、ラジオ沖縄、はい、いよいよ番組春の改編がスタートいたしますね、うん、はい、春の新番組の情報としましては、先週バルーンでも実際に本人たちの声が流れました、うん、毎週木曜日の夜11時30分からの30分間なんですけど、うん、吉本興業ホールディングス株式会社代表取締役会長、うん、大崎宏会長が、うん、大崎さん、はい、なんとここ沖縄、しかもラジオ沖縄で番組をスタートします、
この方さ、はい、この会長さんすごい話しやすい方で、うんうん、いい方です。本当沖縄のことも思ってて、ね、うん、であと進藤浩介さん、うん、エグゼクティブプロデューサーのクリエイターですね、はい、進藤浩介さんも一緒にエグゼクティブプロデューサー、はい、登場します、うん、まあ、あの沖縄でなんでとかね、多分そのあたりも語ってくださるんじゃないかなと思いますけど、うん、まあ、国際映画祭も持ってきてくれたりとかいろいろあるからね、はい、うん、で4月2日の木曜日の、はい、スタートになります春の新番組、うん、ぜひ皆さんご参加ください、はい、でまたしんちゃん、はよ、しんちゃんも新番組スタートしますね。そうなんですよ、もうちょっと劇団員とやってみようと思ってですね、はい、オッディと、夏子っていうのがいるんですけども、It's OK っていうね、番組をスタートします。これは水曜日の19時15分で、その前にもまた新番組がね、高秀子さんか、はい、そうです、の後になります。ちょっと中途半端な45分ですが、ナンバーワンみたいにだんだんアワーにしていくと思う。最初30分だったのに俺たちアワーって言ってたからな。そう、ね、すごいですよね。1時間にしたいなとは思ってますけど、はい、まあ、頑張りますのでよろしくお願いします。はい、じゃあおさらいですね、はい、毎週水曜日の19時からの新番組が高秀子さんのミアラビボイス、うん、そして毎週水曜日の19時15分からはチームスポットジャンブルの TSJ の It's OK、うん、はい、こちらも新番組でスタートしますね、はい、そして毎週木曜日の夜11時30分からはラブユー沖縄という番組がスタートいたします。大事なタイトル私言ってなかったですね、はい、ラブユー沖縄がスタートしますので、ぜひ皆さん、ま、ね、春の新番組も楽しみにしててください、はい、ニューラインナップよろしくお願いしますね。じゃあ、はい、これいきましょうね、先見かけ、はい、久米島のサンジさんです、うん、面白看板見っけ、ハーヤーの看板です。古い看板はハーヤー渋い、リニューアル看板はハーヤ欲しいなこれ、雪ごめんまた来るんか、ハーヤこれね、うん、南大東の看板です。行った時見つけきれんかったな。はーや司会、これは多分古い看板で手書きですね、うん、で新しいやつはあのはーや、ちゃんとしたちゃんとしたっていう看板というか、なんかあれですけど、この文字が、南大東村立歯科診療所、うん、デンタルクリニックちゃんと書いてあるんですよ。はい、これも店、はい、あのおじいちゃんおばあちゃんたちにあれはーやよって言わんといけないっていうことです。そうそう、宮古でさ昔、はい、お前今日墓で待っとけよって言ってよ く,、うん、よくよく聞いた鹿だったっていうのが殺されるんかなと思ったら墓の前で待つ鹿屋さんにっていう、これもいろいろありました、はいはい、くださいね、ユッキーね、夜時間ある時でいいですね、はいはい、次いいですか、はい、さあ青森の戸和田で聞いています。すごいね、青森でありがたい。先日八戸市で、家が揺れますという標識を見つけました。びっくりしましたが、時速10キロにスピードを落として走りましたよ。住んでる方々大変ですね、やっこさんか。あ、そういうことね。西条湖、もうここら辺まで来たらいいな。八戸、うん、青森の八戸で、あ、青森ね、はあ、もうスピードうーんってだ、あ、そうか、トラックが通るところかもしれませんね。ゆっくり走ってこっちから鍵屋で風でお願いしますみたいな方だろうな。家がもう中の柱しかありませんとかね。もうでも足なんで住んでるみたいな。大変だ。面白いね。 10キロということ、まあ、これはまあ標識は守りましょうね、はいはい、じゃ続いて京都市の静香さんです。すでに2回東京ドームでの巨人戦を観戦が飛びましたが、あ、そうそうそう、行く予定だったんですよね。一つは初めてのエキサイトシートでしたが、もう私が見に行けなかったとしても無事に開幕してくれればもう何でもいいです。4月の末ね、開幕の予定25ぐらいを目指して今、ね、プロ野球選手も頑張ってるということですからね、はい、さて刑事係に該当するかどうかちょっと微妙ですが、職場の休憩室の張り紙面白かったので見ましたということで、うん、自動販売機で貼られた、うん、手書きのメモですね。お釣り900円取り忘れ、管理部で預かっています。優しい、誰かが届けたんでしょうね。そうね、それで次のこと考えてるからいいんだよな、多分な。ちなみに京都市の静香さん、私は電子マネーでしか買わないので残念ながら私じゃないですということで、うん、私さ、お釣りがじゃらんじゃらんって出てくるシステムがあるじゃない、一缶買うたんびに、はい、出てこないでそのままパッてつくやつがあるじゃない、うんうん、あ、はい、当たったと思って何本も買ってしまったっていうこれ作戦かもしれない。当たってるで、あ、私、え、嘘、当たってる、ビビビビビビって言うさ、私500円入れてたみたいなことになるんだ。うん、そうそう、500円入れてから当たって、ビビビビビビビってなって、そのままピカってランプがついたら、ね、やったらっけ。でも一文字違ったりするんだよな。そうそうそう、当たってる当たってるって買ってよ、2巻目3巻目になってもう一回当たったってなって喜んで買ったら、3巻目で気づ
くっていう。あれ私多めにお金お金出ているみたいなね。できらーぬ、はい、でえあの俺の後輩は2つ押すの得意で、はい、あどれかどれか出てくるか分かんないかね、はい、コーラがいいかお茶がいいかの時に2つ押したら、はいはい、違うのが出てきよったはぁーんで飲みたくないなんとかしみたいな飲まんしって言ったかどうか分からんけどもうなんかアルベルトさんそれちセンさん頑張ってやんどしんちゃん元気元気か明日またにゃーっていうしんちゃんがしかできいやいやこれあんな人いないですよ、はい、カルシウム不足さんですね、はい、この前奇妙な光景を見かけたので喋りました。普通の駐車場に奇妙なものが設置されていました。そうです、普通の駐車場に洗車機がありました。ちなみにここはガソリンガス、いやガススタンドではないです。ほいじゃあということ、どういうこと、普通の駐車場に洗車機が、あこれ多分事業所か何かなんじゃないの。そうだね、これを収めるところが今からもしかしたらどっかのね、いや違う、事業所の自分たちが抱えてる車両を洗うようなんじゃないの。はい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 、でも奥壁じゃない。そうだね、通り抜けじゃないんだバンそうか、洗車機が動くようなレーンもないね。逆に洗車機が動く、違うか、レーンがないぞ。でも洗車機普通レーンがあるじゃん。それをまた横に止めて待ってるから、ずっといつ開くかなそもそも縦じゃないしで、なんだろう、また面白いのさ、この本当にいろいろもうカルシウム不足さん、これ癖になってるでしょ、巣がこの後からそう、ねね、最高だよね、駐車場の巣がこ流行らしたいよな、巣がこ、美香、明子、よし子みたいなな駐車場のね、森人のお母の名前じゃあ続いて国分寺の加藤ちゃんです、はい、東京からです。国分寺の加藤ちゃんです、はい、よ、国立駅から大学通りに進むと地元で人気のラーメン屋ムタヒロの看板があります、うん、見てください、ムタヒロ、はい、ちょっとこうありますね、はい、肉そばかな、そうね、肉がもうぎっしりだね、スキップで1分1分って書いてます本当だ1分だそうですお二人スキップ上手ですかということで、国分寺の加藤ちゃんです。上手とか誰が決めるか分からんけど、一応できはします。できないアナウンサーがいたよね、あそうそうそうですよ、あの人面白かったな、川田さん、川田由美さんですね、すごいよな、そうそうそう、あれであっちから来られたらもうデージだよなはぁってなんか逃げるよなっていうか、でもスキップで1分ですよ、うん、歩いても1分なのかな、違います、スキップは1分、うん、距離は歩いて 50m は走っても 50m なんですよ。そういうことね、そういうこと、そういうこと、スキップで1分、そうです、なるほど、うん、ありがとうございます。はい、ドゥードゥさんから来てます、あれ、あ、ね、来た来た、巻きで読みましょう、ドゥードゥさん、ミカさん大好き、人のものになったしんちゃん普通に好き、ドゥードゥです。写真がなくてすいませんが、同僚の通う浦添市の某眼科はなんとフリー Wi-Fi があり、待合室みんなスマホを眺めているそうです眼科なのに先生、ミパチパチなんかみぶしぶしするんですけど、見すぎですね。このさ、面白いよね、この感覚が面白い。この方面白いですよね、本当にね。眼科なのに。眼科なのに、もうみんなもう目に近づく。目を酷使させてるっていう。でその後診察で、はあ、これメガネですね、もうって。これ病院の戦略かもしれませんよね。もしかしたらそうはね、超面白いな、ドゥードゥさん最高です、うん、はい、さあということで、面白い話題をね、このコーナーね、はい、刑事係で紹介してきましたが、あなたの街のイベント情報あれこれですね、面白看板見つけたなどをぜひ来週も刑事係宛てに送ってください。以上刑事係のコーナーでした。